そうですね、ドキュメンタリープロフィール動画っていう、なんていうのかな、概念が私の中でなくてですね、今回お願いはしてるんですけれども、いわゆるプロフィールっていうのはその人が何をしてきて、でどんな資格取ってきてこんな状態だよっていうのがおそらく通常のプロフィールだと思うし、私も今まではそういう概念と観点でプロフィールってそうなんだろうなっていうふうに思ってたんですけど、彼女が作りたいのはドキュメンタリープロフィール動画っていうことで、なんていうんですかね、その私自身の内面にある部分もちゃんと切り出して掘り起こして、でそれをプロフィールにしたいっていうことをね言われたんで、最初ねすごくびっくりしたんですよね。あ、そういう感じでいきたいんだみたいな感じで、で彼女がそこまでねこう本気になってやってくれるっていうところが分かったので、私もですね、なんていうのかな、自分の気持ちとかそうであることとか、そのままの状態でですね素直にさらけ出して、そういう形でねドキュメンタリーを撮ってもらったので、なんていうのかな、自己開示っていうか、そのプロフィール動画を作ることによって自分で自分を見直すことができたみたいな、なんかそういうちょっと不思議な体験をすることができた数ヶ月でしたね。取材中はなんていうんですかね、やっぱ彼女の人柄なんでしょうかね、私はもちろんなんですけれども、例えば私ってどういう人ですかとかっていうのを、友人とか、あとお仕事をしている人とか、生徒さんとかにですねインタビューする時にもこう嫌味なくもうスッと入っていって、さらっとそのいいコメントをね取ってきてくれるんですよね。だからそれっていうのはやっぱり彼女自身が人に警戒心を持たれない、いい人柄っていうところがすごい出てるんだろうなって思って、密着の取材をしているもらってる時に一番感じてたことですね。あとやっぱりですね、気遣いの人ですね。すごく先回りして次に次にっていう風にいろいろ考えてくださったりとか、あと撮る絵を欲しい絵がどういう絵かっていうのが自分がもう決めてあるので、その絵に沿ってある程度画面構成とかね、ただ途中のハプニングとかも楽しみながら、でなるべく素を素をっていうところなんでね、私が顔を作ろうとするともうそうじゃないとこをねうまく撮ってくれるんでね、私自身も普段見てない自分を自分で見ることができて、自分の写真っていうか動画なんですけども、自分じゃない人を見ているようなちょっとね錯覚を起こすようなちょっと不思議な気分でしたね。金沢月子さんが見た高橋孝子みたいな、そういう形に仕上がっていて、そこのところがねすごくいいなと思いました。あとやはりその被写体っていうか、今回私になるんですけども、被写体に対する愛がある人ですよね。この人のことを本当に知りたい、掘り下げたい、いい本質を見つけてそれを画面に表現したいっていう、そういうところがねすごくいいなと思って彼女の取材をね受けてました。私自身もねとても楽しい時間を過ごしている密着取材中でしたね。そうですね、もう出来上がったもう何ですかね、プロフィール動画を見た感想っていうのはもうほぼ感無量っていう形ですね。自分の子供を産み落としたような子供はいないんですけどね産み落としたようなそれに近い感覚ですね。私は自分の作品とか作る時っていつでもそうなんですけどね、写真とかあとパンとかウェブサイトとか、いろいろクリエイティブのものとかいろいろ作るんですけれども、それに似たやっぱ感覚でこう自分の分身を作るっていうのはやはりすごく愛おしいし大切なものなんですね。今回は私は撮られる側なので、作ってくれてるのは彼女なんで、そこまではこう倒れちゃうほどのことはなかったんですけど、でもなんていうのかな、こう一緒に作ってる感覚があって、すごくね楽しかったです。できてみての感想はもう本当になんていうのかな、もう嬉しいというか、なんていうのかな、自分のやるべきこととか使命を改めて実感した、それが金沢月子さんっていう方の視点によって私っていう人間がなすべきこととするべきことをね自覚させられたっていうか、それが彼女が作るおそらくですねプロフィール動画、ドキュメンタリープロフィール動画の一番の醍醐味なんじゃないかなっていうふうに私は思いますね。本当に楽しい時間を過ごさせてもらって感謝しています。ありがとうございました。